しゃみで眼球が飛び出る。人はくしゃみをするときに必ず目を閉じるって知ってましたか？くしゃみは体の防御反応の一種で、目を閉じる筋肉が連動して必ず動く。そういえば今でもまことしやかにくしゃみの際に目を開けていると、その衝撃で眼球が飛び出てしまうため、それを防ぐために目を閉じるんだとする記述がネット上至るところに見られますが、それは完全にデマです。ちなみに眼下底骨折の際に鼻を強く噛むと本当に眼球が飛び出ますので、それはぜひ覚えておいてください。あなたは目をつぶらずにくしゃみができますか？コメントで教えてください。